こんにちは、ルネです。今日はいろいろなミニチュアの小物を作りましょう。スマートフォン、ノートパソコンの画面、テレビ、リモコン、インスタントのお味噌汁、時計やフォトフレームなどリアルな小物をたくさん作ります。第1弾ではボックスティッシュと雑誌を作りました。こちらが好評でたくさんダウンロードしていただいているので、今回第2弾です。もちろんこの素材も無料でダウンロードできます。この動画の最後か概要欄からダウンロードしてくださいね。では作っていきましょう。素材をプリントアウトしました。細かく作ったのですが、うちの壊れかけのプリンターでは文字が潰れてしまっています。細かいのでハサミやカッターなど切りやすい道具を選んで切りましょう。透明テープも使います。まず適当な大きさに切って透明テープでなんちゃってラミネート加工します。第1弾の時に写真用紙にプリントして作りましたっていうお声をたくさんいただいて、みんな天才だなぁと感心したのに、今回A4の写真用紙を買うのを忘れてしまいました。まず最初にインスタント味噌汁とスパリブを作ります。これは切ってボンドで留めるだけです。周りにボンドをつけて中に紙を丸めて入れると立体感が出ます。このスパリブというのは二日酔いのサプリなのですが、めちゃくちゃ効きます。ちょっとスペルを変えてデザインそれっぽく理科サイズにさせてもらいました。どちらも飲みすぎた時の私の強い味方です。大袋に3個入りのインスタントお味噌汁できました。一つ開封してみたりするとよりリアルで楽しいですよね。飲んで帰ってきた時のうちのテーブルが再現されました。さあ次はフォトフレームを作ります。こちらも簡単です。写真より大きめに切ったスチレンボードに前回のベッド作りで大活躍したダイソーのリメイクテープを貼ります。今回は小さいのでリメイクテープではなく普通のマスキングテープでも大丈夫だと思います。ここに写真を貼ればフォトフレームの出来上がりです。時計も作ります。好きな時間を切り取ってさっきみたいにスチレンボードとリメイクテープで台座を作ってもいいし、ボタンに貼ればあっという間に掛け時計の出来上がりです。壁に貼ればおしゃれなインテリアになりました。次はテレビを作りましょう。テレビ画面は2種類あります。これはリモコンです。画面のサイズに合わせてプラ板を切ったら枠を作ります。枠に使うのは2ミリ角のヒノキ棒です。ホームセンターで18円でした。カッターで楽に切れますので、プラ板に合わせて枠を作ります。枠ができたらさらに3辺のみ二重に枠を作ります。こうすることで中の画面を入れ替えられます。こんな感じですね。ボンドが乾いたら色を塗ってプラ板も接着します。裏側には大きめのプラ板、黒の画用紙、枠の順番で接着します。はみ出した画用紙とプラ板をカットしたら出来上がりです。隙間の空いている辺からテレビの画面を入れます。シルバーに塗りましたが、黒の方がテレビっぽかったですかね。
リモコンは切り抜いたら折り目をつけてスチレンボードを包み込むように組み立てます。チャンネルの数字も全部しっかり作ったんですが、印刷では潰れていました。高機能のプリンターが欲しいです。コンビニでプリントすると違いますかね。壁掛けテレビとリモコンの出来上がりです。次はスマートフォンです。3台分ありますので3台作ってもいいですし、お好きな画面を選んで作ってくださいね。切り取りが終わったら表と裏を糊でくっつけます。これで出来上がり。でもいいのですが、厚さを出したいのでプラバンをつけます。ノンワイプのネイル用ジェルで接着しました。周りもコーティングしたのですが、これが大失敗で中の印刷した紙に染みてしまいました。仕方ないのでもう一度印刷して上から貼ることにしました。写真用紙なら大丈夫だったんですかね。もっといい方法があれば教えてください。なんとか完成しました。これはリカちゃん用の洗濯機です。もっとリアルに見せたくてバラしてから全塗装することにしました。この過程を TikTok に上げたらなぜかバズって18万回再生されました。ダイソンのスプレーです。カラーはツヤありのホワイトです。いいツヤが出ました。ついでにバービーのノートパソコンも塗装します。シルバーのスプレーも買いました。薄く2度塗り3度塗りをして色をつけていきます。塗装が終わり、もう一度組み立て直したらやっと本題の素材が登場。洗濯機の操作パネルを作りました。この注意書きがあるとぐっと生活感出ますよね。パソコンの画面も貼ります。しかもこの洗濯機回ります。さすがタカラトミーさんですね。いかがでしたか？素材はこちらの QR コードか動画の概要欄から無料でダウンロードできますので、ぜひ作ってみてくださいね。